こんにちは。今日はこの前新大久保で買ったお菓子をたくさん食べたいと思います。今回買ってきた商品はこちらです。ソウル市場とドンキホーテで用意したものを食べます。それでは早速食べていきます。いただきます。まずはソウル市場で買ったテヘすりおろし梨ジュースで乾杯。ちょっと見えにくいかもしれないんですけど、すりおろしにされた梨も一緒に入ってます。では飲んでみます。あ、もうね、梨のいい香りがします。おいしい。すっきりさっぱりしていてとっても飲みやすいです。甘いけど梨の甘さというか、口の中でベタつくような甘さは残らないですね。とっても飲みやすいです。今日はいつもの動画と違ってボードもないし数も多いのでサクサク食べていきます。これもソウル市場で買った食べるジュース、ポッピングボバブルーベリー味を食べます。蓋を開けるとこんな感じです。これね、ずっと食べてみたかったんです。これね、実は食感だけであんまり美味しくないって話を聞いてたんですけど、まさに食べるジュース、皮がプチンと割れるとジュワッとブルーベリー味のジュースが溢れてきます。結構味が濃くてね、甘酸っぱいブルーベリー味が一気に口の中に広がって、これはこのまま食べるのもいいかもしれないけど、サイダーとかに入れて一緒に食べるともっと美味しいと思います。やっぱりね、みんなが言うようにね、イクラみたいな感じかな。イクラの皮をもっともっと強化したような感じ。歯でもいいんだけど、ベロとね、上あごでね、グッて押さえつけるとプチンって割れて、濃いブルーベリーのジュースが一気に溢れ出す。すっごく面白いですね。これ私はブルーベリー味買ったんですけど、他にもいろんな種類がありました。サイダーに入れて食べたい。次は新大久保のドンキホーテで買ったクッキー&クリームアーモンドを食べます。一袋にこれぐらい入ってます。ではいただきます。わあ、これは美味しい。まずアーモンドのカリッとした食感がいいし、風味もいいし、そして周りのクッキー&クリームが最高ですね。ちゃんとね、オレオのほろ苦さもあって、甘すぎなくてとっても美味しいです。これね、大きいサイズも売ってて、800円から1000円って、もちろんアーモンドだからそれぐらいするって分かってても、少し悩む金額じゃないですか。このクッキー&クリームのアーモンドを買えばよかった。本当に美味しいです。これね、しっかりクッキー&クリームどっちの主張も強くて、クリームのミルキーな感じというか、まろやかな感じもあるし、オレオのほろ苦さもあるし、最高です。クッキー&クリームのコーティングはクッキーがね、大きく入ってるわけじゃないので、ザクザク食感が楽しめるってわけではないんですけど、吸って溶けるタイプではなくて、ちゃんとザラつきを感じるので、アーモンドの食感、クッキー&クリームの食感、ちゃんと両方楽しめます。甘すぎなくてすごくいい。もし新大久保で見つけた方はこれおすすめです。絶対買った方がいい。おいしい。次もドンキホーテ星パンパンアーモンドを食べます。一袋にこれぐらい入ってます。水色のコーティングに黄色ピンクの飴がついてて、まるで原宿を連想させるような色ですね。それではいただきます。飴はね、ポッピングシャワーみたいに口の中でパチパチする飴ですね。でね、味がソーダとね、ハーブとね、甘いものを混ぜたような味がします。ずっとね、口の中がパチパチして面白いです。ベースは多分ソーダ味なんですけど、爽やかなソーダ味じゃないんですよね。そこに 2% だけグリーンガムを混ぜたというか、ハーブ系を少し入れたような、ちょっと不思議な味だけど嫌な感じはしないですね。慣れてくるとめちゃくちゃハマりそう。このね、カラフルな感じといい、パチパチ感といい、味の感じといい、なんともファンタスティックなアーモンドです。私ね、これ全然嫌いじゃないですね。むしろ好きです。ドンキホーテ最後、ティラミスアーモンドを食べます。中はこれくらい入ってます。ではいただきます。おいしい。
しい。最初一気にね、香ばしい風味が口の中に広がりますね。その後しっかりコーヒーの風味、マスカルポーネチーズのコクというか甘みを感じます。うわー、おいしい。クッキー&クリームといい、ティラミスといい、本当にね、名前通りの商品ですね。あ、そんな感じの味がするとかじゃなくて、しっかりクッキー&クリームだし、しっかりティラミスの味がします。このティラミス味、後味とっても甘いんですけど、止まらなくなっちゃいます。これはね、多分お試しサイズで小さいんですけど、もう美味しいと分かったから、次は絶対大きいサイズ買います。次はソウル市場で買ったノーシンだったりフライドチキン味を食べます。一袋にこれぐらい入ってます。ではいただきます。ちゃんとね、しっかりパン粉で揚げた感じがするというか、駄菓子の名前ちょっと忘れちゃったんですけど、ソースカツ？ソースカツ？のソースがかかってないところの味に似ています。うわ、美味しい。なんかね、最初の2つはあんまり味しなかったんですね。何かをパン粉をつけて揚げたような味だったんですけど、今食べたのはね、しっかり味が濃くて、チキンの風味も感じました。チキンをかたどって膨らんだ部分は中空洞になっていて、サクサクと軽い感じではなくて、ガリガリザクザク固めの食感です。ちょっとね、これは共感してもらえるかわからないけど、駄菓子っぽい味なんですよね。これを食べてフライドチキンを連想できるかってなったら、この形がなかったら何なのかわからないかもしれないですけど、フライドチキンをイメージして作った駄菓子なんだよって言われたら、うん、美味しいねってなると思います。この形がね、遊び心あっていいですよね。でもね、これは知らず知らずハマっちゃうお菓子かもしれません。味はついてるんですけど、濃い味ではないので、食感もザクザクしていいし、テレビを見ながら知らず知らず食べて、いつの間にかなくなってるパターンのお菓子ですね。これはね、忘れた頃にまた食べたくなりそうです。次もソウル市場、ノーシン、チョルビン、コーヒー、牛乳味を食べます。一袋にこれぐらい入ってます。ギュッてなったベビースタンみたいな形ですね。ではいただきます。おいしい。しっかり甘いコーヒー牛乳味なんですけど、思ってたより甘すぎないですね。私はね、ベビースターそのものなんですけど、見た目に騙されてたけど、味がとっても美味しいんですよね。コーヒー味なんだけど、ほんのり優しい甘さを感じて、牛乳とよく合いそうです。ベビースターがギュッとなってるタイプをしばらく食べてないので、どういう食感か覚えてないから、食感に関してはこれと似てるとかどうとかは言えないんですけど、食感はサクサクして美味しいって感じたんですけど、この味がね、コーヒーの味はもちろんそうなんだけど、後味嫌じゃない甘さというか、優しいまろやかな甘さなんですよ。それでいて強すぎない味なので、とっても食べやすいです。しょっぱいなって感じはしないんですけど、焼き塩も食塩も入ってるので、この後引いてやめられない感じは塩のおかげなんですかね。
韓国のお菓子はやめられない、止まらない系が多いですね。次もソウル市場、手作りカルメ焼きダルコナを食べます。一袋にこれぐらい入ってます。ではいただきます。おいしい、好きなやつだ。食感はね、カリカリ、サクサク、トケトケ、くっつくくっつくみたいな感じです。とっても甘いんだけど、カラメルのね、苦味というか香ばしさを感じて、とっても美味しいです。昔ね、べっこ飴を作ろうとして砂糖を焦がした時の味、甘いんだけど焦げた風味というか、でもそれが美味しいんですよね。これだけ連続で食べてれば当たり前なのかもしれないけど、この喉に張り付く甘さと上の奥歯にくっつく感じがたまらないですね。一口サイズだから食べやすいし、カリカリサクサク美味しい。次もソウル市場、ノーシンバナナキックを食べます。一袋にはこれの倍の量が入ってます。開けた瞬間にバナナのいい香りがします。すっごいバナナの風味。でね、食感はキャラメルコーンみたいな、サクッと軽くって口の中でふにゃっと溶けていく感じですね。うわー、美味しい。これも甘いけど後味塩気を感じるので後引きますね。軽くってね、噛んでると口の中で溶けていくから何個でも食べれそうです。食べてる途中ね、コーンスナック菓子特有の風味が来るんですけど、最後しっかりバナナの風味で終われるんで嫌な感じしないですね。これはね、バナナの風味好きな方だったら美味しく食べれると思います。甘いんだけど最後の後味の塩気がたまらないですね。これ美味しい。サクサク軽くって止まらなくなっちゃう、美味しい。次もソウル市場、オニオン、オ、カムジャ、ヤンニョムチキン味を食べます。一袋にこれの倍の量が入ってます。香りはね、ちょっと酸っぱ辛い感じですね。美味しい。これはね、中が空洞になっていて、食感はとっても軽くってサクサクしてます。ヤンニョムってコチュジャンの甘辛い感じだと思うんですけど、このスナック菓子はね、辛さもあるし酸味もあるし甘さもあるんだけど、ソース風風味のベースって書いてある。確かにソースっぽいかも。しっかり味が濃くて、この辛さだったら多分お子様でも食べられるレベルの辛さですかね。この酸味はソースの酸味だったのかな。でもこれとっても美味しいです。カラムーチョ食べれる方だったら食べられる辛さですかね。これはね、お酒のおつまみとしてもいけそうです。この軽くて乾いた食感と程よい辛さでね、どんどん進みます。これがヤンニョムの味なのかって聞かれると、ごめんなさい、ちょっと私もわからないんですけど、辛いのも平気でソースっぽい味も好きな方だったらハマると思います。まあでもね、食べた後がヤンニョムチキン食べ終わった後の口の味に似てます。次もソウル市場、いちご味、アーモンドを食べます。一袋にこれぐらい入ってます。ではいただきます。うん、美味しい。いちご味というか優しいいちごミルクの味ですね。だからね、
甘酸っぱいというよりはサクマドロップス、周りがイチゴで中がミルクでサクサクした飴の味に似てますね。アーモンドの香ばしさとこの優しいイチゴミルク味がベストマッチしてるってわけではないと思うんですけど、いろんな味のアーモンドを楽しめていいですね。最初の方に食べたドンキホーテで買ったアーモンドはコーティングがしてあったんですけど、これはね、いちご味のパウダーがかかってるだけですね。これはね、むしろアーモンドの風味が苦手な方だったらいちごミルクの味しかしないので、とっても食べやすく食べられると思います。甘いいちごミルク味が好きな方はぜひお試しください。最後、アングリーバード緑茶ラテ味を食べます。一袋にこれぐらい入ってます。抹茶じゃなくて緑茶って珍しいですね。なるほど、面白い。最初ね、口に入れた時に苦味を感じて、その後に塩気を感じて、最後に鼻に残る感じがお茶の香りがしますね。甘じょっぱではあるけど、しょっぱさの方が強いですかね。食べてる時にね、まったりというか、この感じは何なんだろうと思ってて、アーモンドって油あるから、そのまろやかさだったりコクだと思ってたんですけど、これね、ココナッツオイルとバターも入ってて、この2つがね、苦味と同時に出てくるというか、すごく面白いです。緑茶味だと思ってたけど、緑茶ラテ味だ。だったらこのコクだったりまろやかな感じもわかりますね。この塩気が何とも言えない。やっぱり甘いお菓子っていうよりは甘じょっぱのしょっぱ強いお菓子って言ったらいいですかね。苦味もあるし、アーモンドの香ばしさもあるしで、これは大人向けですね。今日はね、初めての味をたくさん食べれました。大満足。ごちそうさまでした。新大久保で買ったお菓子、どれも美味しかったです。皆様もぜひ気になる商品がありましたら、新大久保行った時はぜひ買って食べてみてください。今日も最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録、コメント、ぜひよろしくお願いします。さよなら。Twitter、Instagram もやってます。よければ関連動画もぜひぜひ見てね。おっとりチーズポッキー、出来上がりはこんな感じです。お菓子のチーズみたいな香りがします。ではいただきます。美味しいけどすごい辛いですね。え、これ辛いの？あ、ちっちゃくね、唐辛子のパウダーが見えますね。ちょっとしか時間経ってないのにもうかなり固まってきてるんですけど、麺がもちもちで美味しいです。スナック菓子の濃いチェダーチーズ味にピストワーズとコーンスープを足して煮て割った感じの味ですね。濃くてね、美味しいです。このね、じわじわとくる辛さもいいですね。